さい。次で降りてもらって、横断歩道ないから、ちょっとバス停からちょっとさ、後ろに横断歩道あるので、横断歩道を渡ってもらって、右行ってもらうと、右戻ってまたバス停の方向に行ってもらうと、S の字の T の字の道があるんですよ。それを右に行くと、熱田蓬莱軒の本店があるので、多分こちらから行くと駐車場があってそのお店があるので、駐車場のところにカードマンかなんかいると思いますので、そこで一回確認してください。今タッチマウントタクシーが止まってるところ、今見えないかな、タクシーが止まってるんだけど、そこを右の方に行ってもらうとあるので、はい、ありがとうございます。はい。今まだボンネット開けて止まってるタクシーがあるので、あれをその山田屋さん、それを右の方に行ってもらうとあるので、はい、気をつけていてください。はい、ありがとうございます。じゃあこちらまで。はい。
お
ます。工事による渋滞との遅くなって申し訳ございません。お降りの方は